美の巨人たちはクオリティウィズサプライズ、キリンビールの提供でお送りします。バチカン宮殿の一室の壁に描かれたラファエロのアテネの学堂、中央に描かれている哲学者プラトンの顔はレオナルド・ダ・ヴィンチです。それは敬愛する先輩へのオマージュだったのかもしれません。レオナルドが亡くなった翌年、ラファエロは37年の短い生涯を終えています。この一枚から始まったのです。美の貴公子の栄光は、ラファエロ・サンツィを咲く一角中を抱く貴婦人、青春の記念碑。次回の美の巨人たちは、横山大観のある日の太平洋、黒い霧の中から突き出た白き富士、うごめく竜に託した画家のメッセージとは。